ウーバーワールド名言リレークイズ。ウーバーワールドっていうバンドがあるんですけど、そのボーカルたくやさん、ライブの MC がバカほどに熱い。みんなも結構熱いじゃん、 ST って熱いグループじゃん。なるほど。そうだから当てられるのではないか、いけるんじゃないかと。リレー形式ってことですね。そう、俺がたくやさんの名言の一部を言います。はいはい。そこに続く言葉を単語でこう答えてください。なるほど。一番おもろい企画やん。熱いのね。あー、そっち一番おもろい企画やん。これおもろいな。一番おもろい企画やん。世の中で一番おもろい企画やん。これめっちゃどんどん言うてるやん。怖っ。世の中で一番おもろい企画やん。これめっちゃどんどん言うてるやん。第一問。おお。じゃあ今から言いますね。俺が拓也。どういう順番でいく？いますね。よし、はい、じゃあ行きます。じゃあまあ、あ、違う違う、順番どうする。順番はターボ、ノリ、ダイキ、セキでいこうか。そうだ、半時計ね。半集中できないんだけど大丈夫。うん、俺もやばい。俺はどうしても夢を叶えたかったんだ。夢は絶対に見るもんなんだ。こっから先の言葉を、絶対に見るもんなんだ。絶対に見るもんなんだ。絶対に見るもんなんだ。単語でしょ、もう。何々を何々、何々を何々。なるほど。感じで。絶対に夢は見るもんなんだ。夢を、夢を見なきゃ。夢を見なきゃ。夢を見なきゃ。はい。お前らと。お。夢を見なきゃ。お前らと。もうパスおかしいな。パスおかしいよな。お前らとって。夢を見なきゃ。夢を見なきゃ。お前らと。お前ら出会うこともなかったんだよ、ガマリーナ。おい。正解でーす。全然違う。いやもうまだまだ暑さが足りねえ。暑さが足りねえ。暑さが足りねえ。じゃあ正解お願いします。はい。夢は捨てるもんじゃねえんだよ、てめえら。諦めることを諦めろ。これでした。おお。なんですか、なんですか、正解なんですか。夢を捨てるんじゃねえ、諦める。悪いな。何にも聞こえなかったわ。第二問、二単語です。次は一人二単語、一人二単語です。うわむずっ。うわむずっ。みんな聞いてくれ。俺は19歳まで書いていた日記があったんだ。そこに俺は最後の日にこう記した。こっからです。うわー、ヒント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 。その日記には命をかけてました。これがヒントです。命をかけてました。ヨボヨボのおじいちゃんになるまで頑張って。ああ、これだな。ヨボヨボのおじいちゃんになっても頑張って。ああ、復唱パターン。復唱パターンね。復唱パターン。ああ、なるほどね。俺は未熟だけど。おお、俺は未熟だけど。ええ、ヨボヨボなるまで頑張って、すっごい未来の話しに。俺は未熟だけど、もうギャップがすごい。そこまで頑張ってんな、未熟ではねえだろ。ヨボヨボになるまで頑張って、ヨボヨボになっても頑張って、俺は未熟だけど、何百年先でもお前らに歌を届けるよ、歌を頑張りな。おお、今、タクヤ無限だったでしょ。無限だったよ。絶対8、8、8だった。無限8だった。俺はもうあと1年頑張って、何も変わんなかったらもう死んでしまおうって、死ぬ気もね、俺が書いていたんだ。かっこいい。えぇ、そんなことは出る。そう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 。めちゃくちゃ熱いけど、2回ぐらい3単語なってたけど大丈夫。最初なんて言ったの。俺はもう1年頑張って。そう、もうここだね。俺はもう1年。ああ、俺はもう1年頑張ったから。やっぱね、難しいね。そう、タクヤって難しい。やっぱ、お前の日本語の難さが難しい。次が最終問題です。おお。これは当てよ。これは当てたら何？当てたらもう死んでもいいや。もう俺死ぬ。もう死んでもいい。俺も死ぬわ。じゃあ死ぬ気もない恭平が言ってんの。笑うだけか、お前。あの、次は一文ごとに言ってみます。系統みたいなヒントをもらえると嬉しいかな。何を伝えたいのかって。うん、俺2連続ぐらいで熱いことも言ってるじゃん、めちゃくちゃ。だってもう未熟だけど、あとだけ一つ。どう見てもバカなんだ。俺はここに来るまでいろんなやつにいろんなこと言われて、例えばな、もっと現実を見て生きろよとかな。でも待ってくれ、ここは東京だ。こっからです。東京だ。まあヒントとしては、その現実の自分を突き破りたいと。多分これは
フレディに先頭行かせたらもう終わると思う。あー、なるほどね。じゃあ、一番正義、こうニュアンスすらも違う。じゃあ、正義がいくか。どこどこだぞ。うわ、口先だけじゃねえ奴らが理想を現実にしてきてんだよ。そんな、神様からもらったこの体と意志をこの先。もうこれはむずいね。いきます。やばやばい。普通にラモンって足音した。マジ俺も聞こえたんだけど。してよ。え、てか今日おかしくない？マジでドンじゃなくて、もうそのドンの後トントンみたいな。これやばいよ、これ。あー、普通にやばいね。やばい。やばいね。これやばい。何この何ヶ月かに1回来るこの。もう全部飛んだわ。なんだっけ。この体と一緒、この先、この日本の中心、東京で俺は。おお、東京で俺は。東京来た。東京で来たか。東京で俺は。はい、来ました。みんなに今日来てよかったって思えるような歌届けてやるよ。どっさー、どっさー。一気にぶち壊したね。ぶち壊した。最後に一気にぶち壊した。今こうみんな拓也感出すために地中深く潜ってるのに、あっさい五流のね、それの路上バンド。じゃあちょっと周りくどいから、最後はストレートめに。もういいや。一生拓也にはなれないね、これね。まあ、もちろん世界です。そりゃそうでしょうね。じゃあ答えお願いします。答え。いや、これ気になるな。現実ばっか見てたらな、一歩前なんか出ねえんだよ。もっと素敵なイメージを持って、想像力あんだろお前ら。素敵なイメージを持って現実や幻の中で生きてみろよお前ら。そしてその俺たちの幻想や幻が幻想や幻のまま終わっていいわけねえだろうが。これです。これです。いや、熱いね。当たるわけない。当たるわけない。熱い。やっぱ甘かったね、みんなね。あ、でもね、傾向はね、分かった。なんか、同じ言葉を逆に言ったりして。そうそうそう、ちょっとね、遠回しに言ったりとかね、そういうの好きだよね。頭いいな、タクヤ。頭悪いな、お前。君が一番悪いよ、頭。なんで俺なんだよ。お前だよ。みんなに来てもらってよかったなって思ってたら絶対ないよ。タクヤ悪いや。いや、でも、そういう時あるよ、絶対。二度と横浜でやんな、お前。これからもね、タクヤを見習って俺らもね、熱くなっていこうぜ。いけ、熱くなろうぜ。うわー、お前ら持ってきてよ。飲んで、朝足んねえから持ってきてよ。飲んで、ほら、行きまして。本語学んでから熱くなれ。どこで行くんだよ。